コロッケ12345はい。全員はい上道の生徒会こっち持ってきて。ありがとうございます。ありがとうございます。おお。これハムカツじゃない？ハムカツですね。わーハムカツパクーのお。パクください。パクーの。パクーの。パクー。じゃあ自転車を使ったタープをお願いします。やりましょう。やりましょう。初めて。はい。はい。じゃあまず自転車をはいひっくり返すところからはい始めるんですけど、自転車持ってもいいですか？はい、もちろん。じゃあちょっと張りたい方向を決めて、はい。前輪をうんなんだろうな、内側というか、はい。タープのお尻側にこう持ってくる感じになります。タープのお尻と。難しいですね。あ、でも大丈夫です。で、ここにタープを引っ掛けてはい。こう張るみたいな感じのイメージです。だいたあ、いなるほど。あテントとかだとあトレッキングポールみたいなポール使うじゃないですか、その支柱の役割があ、なるほど。このタイヤ前輪。寝る方、頭の方を。そうですそうですまあ、人によるかもしれないけど、基本こっちになると思うんで。イメージとしてはこういう風になるほど寝る感じになります、今回の張り方は。なるほど。よし、じゃあまず手順としてはこれ早いんだな、僕言ってるけど。このホイールを支柱にして使うんで、動かないように。お、しかもボレーが使えるんですね。そう、ボレーストラップで、お。やっぱ自転車乗りといったらやっぱりボレボレーストラップ。やっぱりボレーストラップ。すごい。これで1個 OK。はい、はい。今日中也さんが持ってきていただいたタープは80、80です。はい。ハンモックの前回あれなんていうの、フライはいはいはい用に買わせてもらって使バッった。チリです。この80のタープは、はい結構そのバイクパッキングにもめっちゃ対応しているサイズになってるんで、バッチリだと思います。おこれでいけます。嬉しい。で次に使うのは、ロープ使うんですけど、1メートルロープ、1メートルロープ。 1メートルロープ使います。はいはいでこれ使うっていうのは、はいこの自転車のはいホイール使ってさっきハンモックタープか立てるって言ったんですけど、タープのループうんをここで一回止めるんで、うん
このちょうどてっぺんより気持ち自転車より、自転車寄りで巻いてもらえればうんうん、ちょうどいいかも。時計でいうと1時ぐらいの位置かな。そうですね、はい、すごい表現が上手。はい、でも今1時って言いながら逆サイドから見たら1時だと思って難しい。 OK、はい、基本的にはこれで大丈夫だな。 OK です、はい、もうこれでも大丈夫です。はい、難しそう。はい、もう早速タープを貼っていきます。でこれちょっとかっこよく貼るポイントとしては、お、深大寺のタープはここにロゴがついてるんで、ロゴが前に見えるように貼ると写真撮れやすい。なるほど撮れ高がいい。大事。大事な手を、はい、タグがあって、はい、このちょうど真ん中ですね。真ん中。この貼り合わせがある、うん、この真ん中。これの生地と質問なんですけど、はい、 80じゃないですか。はいはいこっちもこっちの面は 8?10?10 こっちは横幅が今10にしてます。これから10のやつをこうやります。あ、10の面ってことね。はい、10の面でやります。はい。で、はい、ここに真ん中のループさっき準備したところにここにかけます。はいはいはい、これぐらいでかけます。はい。あ、もうペグだ。ペグダウンを先にしちゃいます。はい。じゃあすいません、1本あ、ペグを、はい。そしたらですね、はい、だからこのままこう下に下ろしてもらって、はい、でここの端から2番目、あ、そうですね、うん、端から2番目のところにペグを差し込んでいきます。はい、こんなもんでしょう、うん、もうけどこれで半分ぐらい終わったみたいなもんです。意外に思ってた以上に簡単かもしれない。でまたペグを、はい、はい、ペグと、じゃあまたロープをはい、はい、渡して今度はこっちのまた入っちゃった。これも1メーター。あ、そうです。これも1メーターで全然足りちゃいます。これを、はい、いっちゃん端。そうです。いっちゃん端です。はい。いっちゃん端のところをペグダウンします。ペグダウン、はい。はい。で、こっちだ。はい。そうですね。通して。で、貼るときにポイントなのが、ここのループとこの角に対して、このロープが Y の字になるようにしてください。こう歪んじゃったりとかすると、タープがあんまり綺麗に貼れなくなっちゃうんで、Y の字で、はい、であんまり最初にこのロープキツキツにこう締めたままやると後で調整効かなくなるんで、ちょっと半分ぐらいの長さにしてもらえればいいかなと思います。で、あ、いい Y の字じゃないですか。もうちょいこっち側でも大丈夫ですけど、もうけどほとんど大丈夫です。はい。よし。大丈夫そう。はい、大丈夫です。そうですね。はい、半分ぐらいのこれぐらいの長さで大丈夫だと思います。もうあと今中見てもらえると、すぐテントの中入れるんですけど、ちょっとピラピラした余ってる部分があるんで、それは余ってるロープとかで止めちゃいましょう。はい。でこれ折り込む理由っていうのは、まあ見た目もかっこいいんですけど、雨とかが降った時に跳ねっ返りが入ってこなくなるんで、生地を折り込んだ方が雨とか降った時もいいと思います。折り込ああ。この角と角とついてる、ついてちょっと引っ張ってもらいます。はい、こうやれば風が吹いてもパタパタならないし、雨が横からも入りにくくなる。もう両サイド本当つないでるだけ。そうですね、これただつないでるだけだから何でも普通のロープで大丈夫です。なるほど。はい、これで一旦形になりました。はい、5パチパターン見たことないけど、この80の方が
なんか僕とか初心者でもスペース結構広く取れるから、多分背の高いチュウヤンさんでも入れるかな。安心感はだいぶある気がする。で実はまだこれではい終わりじゃなくて、で、はい今度こっちの後ろのクリアランスをはい出すためにはいホイールを使ってはい。設営します。でホイール外しそうて、ホイールを後輪を外してもらいます。後輪外すコツってあるんですか？後輪外すコツは、まあ輪行の時とかと一緒なんですけど、まあギアのバイクの場合は、ギアの入れる位置をもうしっかり覚えておいた方がいいんで、まあ一番後ろは外側の重たいギア、重たいギアで。でフロントはもうギア落としてあげるっていうのが、まあもう落とすんだ。あ、そうか。なんかブレーキ外しちゃったから。そうがなんかそうですね。一番また入れる時も楽に入れられるっていうのがあります。早い外すのが。はいはいはい。はい。 OK です。じゃあ、はい。今度は今度はこれを支柱として使うんで、はい。どっちを取ろうかな。ここを取るか。おお。そうここを跳ね上げたいんですよ。なのでこれはあれですよね。より快適にするためにだから、もう寝れちゃう人は正直そのまんま寝ちゃう人も。寝れちゃいます。あ、なるほど。ここのループを跳ね上げることで中の移住空間がぐんと上がるんで、結局そのタープとかテントのストレスって寝てる時に膜が顔に当たったりとかしたりとかしたら、結構その梅雨で顔が濡れちゃったりとか、あとシラフが濡れてちょっと寒くなったりするんですよ。なんでできればここの移住空間広げてあげた方がいいですね。一周ぐらいでいけるか。はい、まあ一周ぐらいで、はい、これも貼り方としては、はい、ただここからそのセンターパッチからまっすぐのところに貼っていきます。はい、でまだここの状態ユールでも大丈夫です。ああって言いながらまだ分かってないの。ここにアジャスターがあるんで、引っ張ってあげるとこれがキュッとなってくるんで、なるほど。こんな感じで後ろのスペースがここで保たれてなります。完成です。完成だ、はい、素晴らしい。思ってたよりまあハンモックのやっぱ両サイドただ貼るだけに比べたら少しレベルは高くなってる気がするけど、まあでも思ったよりかは難しくないと思う。すごい。ハイキングだとポールが支柱になるんですけど、はい、バイクパッキングだと自転車が支柱になる。支柱になって自転車でテントタープを立てられるっていうのが。なるほど。まっすぐ寝れるんじゃないかなこれで。はい、なるほど。どうぞ。じゃあこれで入るシーンを。おお。でもこっちの方がまあ寝たことないから経験わかんないですけど、一人用テントよりかはスペースも広いし、わかんねえな。あと朝起きて寝てんのかなまだそれが全然ボーイスカウトやってきたけど本当にテントでしか寝たことないので、まあ、これちょっと明日の朝のお楽しみですね。朝起きて目覚めたらすぐ目の前に景色が広がってるんですよ。そうでもとりあえず今日自転車乗ってきて思ったのは、もう圧倒的にやっぱコンパクトになるから、まあこれが本当に寝れちゃったらもうテントいらなくなっちゃう説はあるかもしれない。いらないと思います。やっぱポールがいらないっていうのと、すごい楽です。すごいそう重さも軽さも本当は何分の1かってぐらいちっちゃくなるから、あと思った以上に本当にこれが多分みんなできちゃう気がする。あと一番嬉しいのは自分の大好きな自転車見ながら寝れるっていう。確かに自転車をめでながら寝れるっていうのがすごい嬉しいです。すごい楽しい。いやこれネクストかもしれない。2025年キーワードは自転車かけるタープかもしれないですね。間違いないんじゃないですか。いい感じ？以上こんな感じですね。以上、はい、これで完成です。ありがとうございます。ありがとうございます。でジャッキーさん、はい、タープのレクチャーをお願いいたします。よろしくお願いします。お願いします。今回は 5×8 の
まあ、シングルタープと言われてるやつを使ってはい。自転車でやりますと。タープっていうのはもう屋根を作るイメージっていう感じですかね。屋根を作るイメージ。おお。でも昼夜さんがさっき立ったやつとかは、は俺のこの倍の大きさなのね。いはいはい。だからそれの半分のサイズのすごいちっちゃいから、はいはいはい。まあ、これでもまあ張って寝れるよ。はいはいはい。まず小さいから半分ってことは、はまあ、こんなちっちゃいわけですよ。い。でちなみにこれが僕のが 8x10。 8x10。うん。でこれがこっちは 5x8。はい 5x8。これ半分の。半分の大きさ。おーだってちなみにこのサイズだけどこの中にはもうペグとかも全部入ってるからね。い。おお。すごっ。だからペグとかコードとかも入ってこのサイズですから。はいはいはい。だいぶコンパクトな。コンパクト。だってこんなのステムバッいやグに入るからね。ほんとそうっすよね。すげえな。ステムバッグに入るぐらいですよ。だってカンガルーだったらポッケに入っちゃうレベルですよ。全然入る。こっちにも入るんです。これでライドできるぐらいだから。確かに。うんへえ。これを使ってちょっとタープ博のはいレクチャーをレクチャーをお願いします。まずははいまずやるのははいタープの四隅にコードをつけていきます。はいはいこうやってやってはい色分けしとくと楽でしょ。これなぜかっていうとこっちは1メートル、はいはい。赤は2メートル、黒はあ3メート3ルメートルってなると、あ、ここでこの長さ欲しいなってはいはいはい。思確かにったりしたのがすぐ取れるでしょ。確かで今回これで使うのは2メートルのコードを2本とに2本と1メートルの紐をはい2本、はい。これでやります。ジャッキーさんが初めてタープ泊したのっていつ頃とかなんか明確にあるんですか？いやーもう覚えてないけど、は多分記録に残ってるその写真とかで残ってるのとかだと、は多分俺が38歳とか7歳ぐらいの頃だから15、6い。へえ。年ぐらい前みたいな感じ。もうその時にうん全然タープでもいいじゃんみたいなのを思ったっていうか。うん。だってさ、さっき見たけどこんなちっちゃくなるんだよ。そうですよね。で僕はそのバックパッキングで歩いたりとかしてたから、はいはいはい。特に荷物も少なくしたいっていうそう荷物も少なくしたいっ感じでて、テントってポールもあるし、すもんね。はいはいはいなんだフライにインナーにとか、はいはい。こんなになっちゃうけどこれだったらこれで済むわけでしょ。そうですよね。すげえな。これですかね。こうだね。もうこんな貼り方するんだったらもう最初からこうやってつけちゃってもいいかもしれないね。ああ。でもうあれですもんね。どこに何メートルの紐がつくっていうのもある程度もう決まってるっていうことですよね。そうなんかまあ感覚なんだけど、はい貼り方としては、はい。こういう風に貼るって感じなのね。でここにこういう風にそうなるみたいな感じ。だからひとまずざっくり、はいまあここら辺ぐらいに1個ペグはい。軸を決めてやる。同じようなところにはいペグ打つ、はいで後でペグって打ち直すからはいはいはい。まあ軽くそう軽く仮でつけておいまあざっくりてっていう感じですよね。すげえな。で後で自転車はね動かせばいいんだよ、ねはいはいはい。確かに。だから最初どうやって貼ってんのってよくわかんないけど完成形を見ると、はいあこういうことねっていうのは多分はいはい。ある程度イメージが。イメージは多分湧くと思う。おーすごい。もうでももうできてる形になってきてますね。そうそうそう。へえすげえ。なるほどなー。なんかでも今の現段階だと、うんなんか思ってたよりうんすごいなんか意外とやりやすいんだろうなっていうのが簡単でしょ。はいありますね。すごっ。なんかある程度形作ったら、はい
あとは自転車動かせばいいだけだからもう微調整でそうそう微調整でで各テンションを、はい、まあこうやって引っ張ってあげてってあげればまあ大体もうこんな形になってるでしょ大体すごい家になってる家になってるでしょ屋根ができてるもうこれだけですよもうタープがあればあれですよね、まあ、雨とかもうん弾いてくれますもんねもちろんそうひとまず土砂降りの時はこんな張り方はおすすめはしないけど、はいはい、夜露とかそれくらいのやつだったら全然大丈夫ですもんね全然大丈夫してこの中にグランドシートを引いてあげると、すげえもうこれでなんかそれっぽくなったでしょなってますねすげえもうほぼもう完成みたいな感じですよねもうほぼ完成みたいな感じだよねすごい、時間もめっちゃ早いですね組み立てる3分ぐらいでそれで、はこの中にマットを仕込んであげれば完成です今夜の宿が完成しました完成ですすごい早いすごいあれの半分の大きさだからね生地がだからこの面がないんだよこっち側があなるほどそうそうそうほまあ土砂降りじゃなかったらこれでも全然寝れますよで寝袋やってって感じですかねこれで寝袋入れて寝るだけすげえななんか星が見えそうですねここからでこういう木の枝とかそういうとこあるやつを拾ってくればもうこれもうどっか跳ね上げたりもできるしだからポールなんかわざわざ持ってこなくてもまあ現地調達すれば自然のもので確かにおすごいもうこういう風にしちゃえばひとまずちょっと浮かせたりみたいな、もうできますよとだからこれだと正面がこっちなのかもしれないね見た目的にはい確かにこっちの方が確かに正面っぽいこんな感じでじゃあいやありがとうございます入ってみるちょっと入ってみたいですね入ってみてください、じゃあ入り口はちなみにいや特にも入れるところからでもすごい音がもう一気に消える感じがしますねやっぱそううわそこにハンドルがあるからハンドルだけちょっとね、左手の肘のとこあるけどおおかてでかいなでもすごい全然違う全然違うでしょすごい静かで風も入ってこないし風は入ってくるかなこれでも寝袋あったら全然寝れそうっすね寝れちゃうでしょだ要は一晩の夜露はしのげるよぐらいな感じでもその分寝袋に入ってさらにそのシュラフカバーとかも使ったりとかすればまあ結露とかで寝袋を濡らすことも減らせるし要は夜寝ちゃったら朝起きたらもう撤収してまたペダル踏むだけだから撤収も楽だしそうですよね、すげえいいでしょ十分でしょ十分ですね星空もここの辺から見えていいですね、良さそうだと、これがいいのは、これですよほらサイドテーブルがここに出来上がりですよすごいここでもうそこでお湯沸かして何かしらができるすごいかっこよかっこいいでしょなんかそのカンガルーランドラックとこのグリーンのタップ合ってるね合ってますよねこの色めっちゃいいですねいいでしょ確かに
もう部屋ができてるみたいな感じですもんね。すげえね。おー、すげえわ。かっこよでしょ。かっこいいです。もう本物のそれこそ UL ハイカーとか、こういう感じっていうことですよね。そうだね。まあ実際こういう遊び方って、やっぱ英語圏の人は難しいんだよね。平均身長が高いから彼らは。なるほどなるほど。彼ら6フィートあるから、こういう寝方はちょっと頭が出ちゃったりとかするけど、日本人だとやっぱりまあ 5.6 フィートぐらいだったりすると、このシングルタップで寝れるよみたいな感じ。日本人の方はぜひもう荷物小さくして、もう1日150キロ踏みたいとかいう人だったら、この装備だったら150キロ踏めるじゃん。その疲れがこれで癒せるかどうかわかんないけどでもそんだけ踏んでたら疲れ切ってこんな状態でも寝れるから。確かに。ジャッキーさん、僕気づいたんですけど、さっきチュウヤンさんのやつ、車輪後輪外されてたんですけど、これもう何もせずひっくり返すだけ。それがめっちゃいいなと思って。俺はめんどくさいことあんまりやりたくないからなんか疲れ切った後に結構神経使うのあれですもんね、しんどいというか。そう、まあこれはまあひっくり返すだけ。まあその分これハンドルがちょっとあったりとか、まあ広くはないけど、いやでも一人で寝るなら十分だよね。こんな感じです。これが 5x8 の組み立て方みたいな。よいしょ。あ、木だ。すげえ。いいじゃない。ほら、かなり広くなったでしょ、頭。本当だ。天井が高くなってます。天井高くなったでしょ美しくはない、形が美しくはないけどいやでも十分美しいですよ。十分寝れますよね。ジャッキーさん、ありがとうございます。ありがとうございました。相当仲良くないと派手ない絶対あると思う。すごいんだ。一応お互い自主的にこのぐらいだ。もっといけるから。今側のスカスカぐらいは。でもさ、
オーラなんですけど、あ、これが一番グラックいくんだ。すげえ。こういう時にやっぱ一番分かってる。これ怖いなこれ。うん。最高系かと思った。似合うなしかも。